一番最初の患者さんに皆さんの全身全霊をかけて治療対応してください。初めてスタッフの立場から新郎新婦様の喜ぶ笑顔を見ることができ、私自身も幸せな気持ちになりました。支え続けてくれた家族に感謝の気持ちを伝えたいと思います。